はいどうも、キスケです。公式 X の方でカミーユのモチーフ武器、カーマインベールが公開されたので見ていきます。こちらがカミーユのモチーフ武器、カーマインベールですね。ウィッチタイムが手掛けた槍の一つ、セシカの解放日に合わせて発表された特別記念モデルで、装身には特殊なメッキ加工が施され、実用性と美的価値を兼ね備えているということで、確かにかっこいいですよね。カミーユが特別記念モデルをわざわざ持っているというのも面白いよね。気質に関しては敏捷アップ、灼熱ダメージアップ、ルカイの3つ。これは予告番組で公開されていたんですが、まだ厳選していない方は厳選しちゃいましょう。それでは性能を見ていきます。必殺チャージの回復効率がアップ。装備中、自身のスキルで戦技ポイントを回復すると、一定時間、チーム全員の攻撃力がアップ。自身のスキルで灼熱付着を付与するとき、一定時間、チーム全員の灼熱ダメージがアップするということで、めちゃくちゃ強いでしょ、これ。気質が公開された段階だと、必殺チャージの回復効率ないんかって思ってたんですけど、まさか武器効果の方に埋め込まれてるとは思わなかったですね。で、武器効果の方に必殺チャージの回復効率がある武器って現状実装されてなくて、僕が確認した中だとですけどね、もしあったらすいません。なのでパーセントが全く想像がつかないんですよ。モチーフ武器の効果基準として、例えばフレームフォージだと灼熱ダメージ 16% アップ、浪費だと攻撃力 16% アップ、石英だと物理ダメージ 16% アップ、古州だと電磁ダメージ 16% アップと、中には例外もありますけど、基本的には 16% アップが基準になってるんですよね。なのでもしかしたら必殺チャージの回復効率が 16% アップかもしれないですよね。いや、これはね、破格ですよ。武器ステータスの方に必殺技効率大がつくと、未強化状態で 6% なんで、武器を貫突しないなら、武器効果に必殺チャージの回復効率がついていた方が強いです。まずそこが優秀。さらに、自身のスキルで SP 回復すると、味方の攻撃力アップのバフ。そして、自身のスキルで灼熱付着を付与すると、味方の灼熱ダメージアップと、マジでテルミットカッター以上のぶっ壊れ疑惑が僕の中で出てます。テルミットカッターでさえ攻撃力アップだけですからね。灼熱ダメージアップまであるカーマインベールはかなりヤバそう。カミーユは連携技と必殺技で SP 回復、戦技と必殺技で灼熱付着と、条件満たすのが簡単ですし、これは引かないとまずい匂いがしますね。で、現状、長い武器を持てて SP を回復できるオペレーターというのはカミーユ以外いません。ほぼほぼカミーユ専用の武器になると考えて良さそうですね。汎用性はないということです。そして気になるのが通行証武器との差です。すでに通行証武器の詳細が見れるんで比べていくんですが、灯火の使命は敏捷アップ、必殺技効率アップ、灼熱ダメージアップ。装備中、自身のスキルで灼熱付着を付与するとき、20秒間、自身の物理と灼熱ダメージプラス 8%。さらに、自身のスキルで灼熱脆弱を付与するとき、30秒間、チーム全員の物理と灼熱ダメージプラス 4%。ということで、灯火の使命でも、カミーユが戦技で灼熱脆弱を付与すれば、味方にバフを配れます。ただね、モチーフと通行証武器とじゃ、バフできる量もかなり変わってきそうですし、プラスアルファ、モチーフは味方の攻撃力アップまでついてますから、かなりの差がありそうだと予想します。何より、この黄色いドリルをカミーユに装備させるっていうのがそもそもちょっと嫌ですよね。カミーユのトス効果はまだわかりませんが、
モチーフの方が依存度が高そうです。その他の選択肢としては、ジェットでしょうか。メイン能力値アップ、攻撃力アップ、アーツダメージアップ。装備中、戦技を発動するとき、15秒間アーツダメージプラス 12%。連携技を発動するとき、15秒間アーツダメージプラス 12% と、カミーユをメインアタッカー運用したいなら選択肢に上がります。公式番組では、カミーユをキャリーする編成も見られましたから、メインアタッカー運用もできることでしょう。必殺技発動時に強化連携技を発動できるっていうのもちょっと気になるんですよね。ロッシュも蓋を開けてみればバチバチの必殺技アタッカーだったんで、もしかしたらカミーユもいやいやモチーフ武器じゃなくてジェット装備させた方が強いですよみたいな、まあないとは思いますけど、もしかしたらあるかもしれません。ミフとは違って代用武器が少なく、モチーフ武器の汎用性も低いんで、ちょっと引くか悩む人もいると思いますけど、なんかね、カーマインベールからね、タンタンのモチーフ武器みたいな匂いを僕は感じるんですよね。タンタンってモチーフ依存度かなり高いというか、ラクソーでしたよね。ラクソーめちゃくちゃ強いじゃないですか。あの匂いをカーマインベールからプンプン匂います。実際に実装してみないと、詳しい性能が見れないんでわからないんですけど、カーマインベールはめちゃめちゃ強いんじゃないかなと思ってます。いかがだったでしょうか。今回はカミーユのモチーフ武器カーマインベールの性能が公開されたんで見ていきました。武器効果自体に必殺チャージの回復効率アップがついていること、攻撃力アップと灼熱ダメージアップが別個に用意されていることなど、そういうのを考えるとかなり強い武器なんじゃないかなと思ってます。特にカミーユ自体が先方オペレーターで、サポート寄りの使い方が主流になるでしょうから、装備するだけで手軽に味方をバフできるカーマインベールは破格性能になるでしょう。皆さんは今回紹介されたカーマインベールどう思いますか？よければコメント欄で教えてください。このチャンネルではこれからもエンドフィールドに関する動画を上げていきます。この動画が良かったなと思った方は高評価で応援、チャンネル登録していただけると嬉しいです。最後までご視聴ありがとうございました。さよなら。